こちらアメリカのサンタアニタ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはミステリアル、シーキングザパール。この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくシーキングザパール行きました。続いて前へ行くのはミステリアル、さらにはストーミーソニア、2番グリークプライズ、その後ろ後方に控えたのがジュエリーパラダイス。前に戻りましょう。ミステリアル先手を取りました。緑の帽子インドプレジャー、その後ろ、さあ第2コーナーをカーブして向こう上面に入ります。前に戻りましょう。インドプレジャー先手を取りました。9番シーキングザパール、2番手を追走しています。青の帽子ミステリアル、その後ろグリークプライズ、すぐ後ろ並んで1番ストーミーソニア、ボルジア、すぐ後ろ、その隣にビームスオブバース、その横にグレートエンブレム、内からはオンスパーク。この辺りで各馬第3コーナーに入ります。シーキングザパール早くも先頭、シーキングザパール後続を引き離す。2番手はリンドプレジャー、グリークプライズ、3番手。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。シーキングザパール先頭、あと 200m、 シーキングザパール先頭だ。残り 100m、 後続は大きく離れました。2番手はボルジア、シーキングザパール、この馬で決まりか。完璧です。圧倒的な強さを見せましたシーキングザパール。1着2着はボルジア、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。シーキングザパール、まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちらアメリカのサンタアニタ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。好スタートを決めたのはベイルアウトベッキー、マルターズウィッシュ。この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくブリリアントアヘッド行きました。続いて前へ行くのはマルターズウィッシュ、さらにはアティアラ、9番アクティブファンシー、その後ろウィンドシャープ。後方からもう一度先頭から、先手を取ったのはマティアラ、ブリリアントアヘッド、すぐ後ろにマルターズウィッシュ、黄色の帽子サンシャインチャイム、その後ろすぐ隣にアクティブファンシー、ダンスデザイン、すぐ後ろ黄色の帽子オーリエット、その後ろダンブリングダスト、すぐ後ろその外にシングルドレス。この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。もう一度先頭からマティアラ、先手を取りました。2番手に3番ダンスパートナー、ブリリアントアヘッド、すぐ後ろ白の帽子マルターズウィッシュ、その後ろその外からサンシャインチャイム、並んで9番アクティブファンシー、ダンスデザイン。この馬もこのグループ、すぐ隣にオーリエット、ダンブリングダスト、すぐ後ろピンクの帽子シングルドレス、その後ろ。この辺りで各馬第3コーナーに入ります。さあ先頭は依然として2番マティアラ。ここで先頭が入れ替わりました。ダンスパートナーマティアラ2番手に控えました。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ダンスパートナー先頭、残り 200m、 ダンスパートナー先頭だ。後続を大きく引き離しました。後続の足はどうか。完璧です。圧倒的な強さを見せましたダンスパートナー。1着2着はミスティハッピー、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めましたダンスパートナー。まさしく日本が世界に誇れる馬です。Thank you.
こちらアメリカのサンターニタ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。アワーミスレッヌス、これは好スタート。クリス・ザ・バレー、この馬も好スタートを切りました。シュア・ジュピター、前に行きそうです。クリス・ザ・バレー、それに続いています。さらにはアフターソネット、13番ブルーダスター、その後ろ、前に戻りましょう。ブルーダスター、先手を取りました。内からはシュア・ジュピター、その外からブラックフォルテ。各馬サンターニタ名物のヒルサイドコースを緩やかに駆け下りていきます。ここでアポロドロール先頭に変わりました。アフターソネット、ほとんど差がありません。ブルーダスター、3番手フラワーパーク、いい位置。果たして先頭を捉えるか。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ここで先頭変わりました。先頭はフラワーパーク、フラワーパーク先頭、引き離しにかかる。2番手はフィーバーゴルフローズ、懸命に追いすがります。やはりフラワーパーク先頭だ。2番手はフィーバーゴルフローズ、フラワーパーク、この馬で決まりか。フラワーパーク今ゴールイン、段違いの強さです。フラワーパーク1着、2着はフィーバーゴルフローズ、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。フラワーパーク、まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちらアメリカのサンターニタ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ポンと飛び出したのはダホス、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくダホス行きました。続いて前へ行くのはウィンドスルー、さらにはファストプレジャー、2番ファイティングミサイル、その後ろラビーブ、どうやら後ろからになりそうです。前に戻りましょう。ファストネス先手を取りました。ウィンドスルー、そのうちに続いています。その外にアイスエミネンス、赤の帽子、ウィニングアライブ、その後ろ向こう上面に入っていきました。先頭に戻りましょう。先手を取ったのはアイスエミネンス、これに続くのがファストネス、白の帽子、ウィンドスルー、その後ろすぐ隣にウィニングアライブ、その外にファストプレジャー、黄色の帽子、アシュカラニ、その後ろすぐ隣にダホス、その横にスマートゲイル。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。さあ先頭はまだ11番アイスエミネンス、ファストネス、ほとんど差がありません。アシュカラニ3番手、大外からオレンジの帽子、トロットサンダー、伸びてきた。最後の追い比べ、先頭はアシュカラニ、残り 200m、 先頭はアシュカラニ、ファストネス頑張れるか。アシュカラニ先頭、2番手はファストネス、アシュカラニ先頭だ。先頭はアシュカラニ、1着でゴールイン。アシュカラニ1着、2着にはどうやらトロットサンダー、勝ったのはアシュカラニ、見事な勝利です。こちらアメリカのサンターニタ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃ったスタートです。さあ果たして何が行くでしょうか。マーリン、前に行きそうです。エプソムタバスコ、それに続いています。さらにはリアルグレイン、13番バブルプリディ、その後ろノーバウンド、後方に控えました。各馬サンターニタ名物のヒルサイドコースを緩やかに駆け下りていきます。では前の方から見てみましょう。先手を取ったのはマーリン、
その後ろからはプレシャスシルビア並んで3番イージーギャル好位置をキープしています。ステージチャンプ、その外にバブルプリディ、この辺りで各馬最初のホームストレッチにかかりました。先頭から最後方までおよそ10馬身よどみのない展開になりました。もう一度先頭から回り先手を取りました。さらにはプレシャスシルビア、その外にバブルプリディ、その隣にエプソムタバスコ、ステージチャンプ、好位をキープ、イージーギャル、そのうちに続いています。その隣にチーフベアハート、その横にリアルグレイン、この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。では前の方から先手を取ったのはマーリン、プレシャスシルビア、すぐ後ろ好位置をキープしています。ステージチャンプ、イージーギャル、すぐ後ろ、その隣にバブルプリディ、チーフベアハート、すぐ後ろピンクの帽子リアルグレイン、その後ろすぐ隣にザルーブル、その横にシンフォニーブレーズ、その外からパラダイススパークル、その隣にディバインハッピー、その横にトロピカルベスト、最後方にノーバウンド、この辺りで各馬第3コーナーに入ります。さあ先頭は依然として1番マーリン、2番手はプレシャスシルビア、ステージチャンプ、いい位置です。先頭を捉えにかかります。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。あと 200m、 先頭はステージチャンプ、ステージチャンプ先頭です。このまま押し切るか、マーリン追いすがります。ステージチャンプもう一伸び、ステージチャンプ、ステージチャンプ1着、2着にはどうやらマーリン、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。ステージチャンプ、まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちらオーストラリアのムーニーバレー競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。横一線綺麗なスタートを切りました。どの馬が先頭に立つでしょうか。マウンテンチャンス前に行きそうです。サンライズプリマドンナ、それに続いています。さらにはアラビアノバ、4番ミレニアムミスワキ、その後ろもう一度先頭から先手を取ったのはサンライズプリマドンナ、その外からマウンテンチャンス、その外にスピンコンサート、その隣にサファイアフォワード、並んで8番アラビアノバ、ミレニアムミスワキ、この馬もこのグループ、すぐ隣にシュアオレンジ、トレジャーボーイ、そのうちに続いています。内からはオリンピアデュカキス、その隣にアイシーメッセージ、その横にザフラッグ、カワチシェル、後ろからになりました。その外にスーパータイム、しんがりからジュピターソネット、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。前の方からもう一度、15番ビーチレター、レースを引っ張ります。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。先頭から最後方までおよそ10馬身よどみのない展開になりました。もう一度先頭から先手を取ったのはビーチレター、これに続くのがサファイアフォワード、前はビーチレター、サファイアフォワード、ほとんど差がありません。カワッチシェル交代、カワッチシェル大丈夫か、後続も追い上げていきます。さあ先頭はビーチレター、離れてスピンコンサート、サファイアフォワード、その後ろ最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ビーチレター、先頭カワチシェル、先頭カワチシェル、粘るシュアオレンジ、迫るやはり強いカワチシェル、カワチシェル、カワチシェル、1着、2着にはどうやらシュアオレンジ、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。カワチシェル、まさしく日本が世界に誇れる馬です。